フレッシュレモンになりたいのーという衝撃的なキャッチフレーズで有名だった元 AKB48&NMB48 の市川美織、市川美織さん。彼女の卒業理由とは一体何だったのでしょう。2014年に広島レモン大使に任命されて以降、現在もその職務を全うなかのようです。彼氏との熱愛なんて噂もあるのでしょうか。市川美織のプロフィール、芸名、市川美織。本名、市川美織、愛称、美織、みちゃん。生年月日、1994年2月12日。身長、148センチメートル。出身地、埼玉県久喜市。所属事務所、プロダクション小木、目次、市川美織の卒業理由は、市川美織、卒業してもレモン大使。現在も続行中、市川美織、彼氏との熱愛は？理想はグレープフルーツ。市川美織の卒業理由は、2018年1月19日に行われた AKB48 グループリクエストアワーセットリストベスト100/2018 で NMB48 からの卒業を発表した市川美織さん。その後のショールーム配信では芸能界引退を否定されています。その一方でどういう活動をしていくかという点ではまだまだ模索中のようですね。同年4月7日には初主演映画放課後戦記が公開した彼女、それでも女優一本で行くことには否定的なご様子です。ではどういった活動を考えておられるのでしょう。どこで伸びるかわからない。写真を撮られること、モデルのお仕事も好きだし、まずは卒業していろいろ挑戦したい。引用元、卒業発表の NMB48 市川美織、今後の活動に言及。フレッシュレモンはどうなる。フレッシュレモン、小顔、石頭、個性的なキャラクターを持つ市川美織さんだけに、ご本人もどこをどう伸ばすかお悩みのようですね。芸能界に限らず、服飾、アパレル関係にも興味を持っていることを示唆されていました。ご自身の可能性を見極めるためにも、48グループを卒業し、個人で活動してみたいというのが今回の決断の理由のようです。市川美織、卒業してもレモン大使。現在も続行中。48グループ在籍中から、常々、フレッシュレモンになりたいのーと叫んでいた市川美織さん。そんな彼女の夢がついに実現しました。それが、2014年に任命された、広島レモン大使、です。この役職は JA 広島果実連によって設立されたその名の通り、レモンを中心とする PR 大使のようなものですね。一体どんな活動をされているのでしょうか。まずは、誰もが思い浮かぶでしょうレモンの被り物をして PR イベントですね。なんと、レモンを包装する袋にも写真が起用されています。台風にもかなり気を使うことでしょう。また、果物だけではなく、観光大使のような仕事もあるようです。2019年3月25日のグルタビでは、広島県のレモン栽培発祥の地としても有名な大崎下島を訪れています。御手洗天満宮を紹介する際には、やはりここでもフレッシュレモンになることをお祈りされたようです。ということで、可能門をくぐってみることに。大人なら少し頭を下げないと通れないトンネルですが、ミオリンはこの通り普通に歩いても大丈夫。アーテー身長でよかった。皆さんは頭上注意ですよ。え、何をお願いしたかって。そりゃ、もう決まってるじゃないですか。フレッシュレモンになれますように。引用元、広島レモン大使、市川美織がみたらしの街をナビゲート。美味しいレモンにも大満足。可能門というのは、本殿の下をくぐる石のトンネルであり、願いを込めて通るとそれが叶うと言われているそうです。やや小さいスペースらしいのですが、148cmの市川美織さんには十分だったようですね。
観光大使の役割を果たすときは、レモンの被り物をしないのかと思いきや、レモン農園へやってくるとしっかりつけておられました。農家のお兄さんも白い歯がこぼれていました。このレモン大使の活動も2021年で7年目を迎えました。同年4月15日には、広島レモン大使就任5周年記念イベントが開催されます。ここで披露されたのが新衣装でした。市川美織、25歳でも着られます。広島レモン大使就任5周年記念イベント https://p.co/lyopic.twitter.com/6-7fy9o0t7e。スポーツニュースボット@スポホーストボット2019年4月14日なんとレモンの被り物に青系のラインが入り、額には尾道ハイスクールの文字が入っています。感想を聞かれた市川美織さんは以下のように語られました。レモンの被り物をしなくてもインパクトがあって、25歳でも着られます。引用元、市川美織、25歳でも着られます。広島レモン大使就任5周年記念イベント。これは進化と捉えて良いのでしょう。レモン大使は後にも先にも市川美織さんしかいないようですね。市川美織、彼氏との熱愛は？理想はグレープフルーツ。市川美織さんの彼氏や熱愛の噂については、これといって具体的なものは出てきませんでした。しかし、2018年1月28日に行われた広島レモンで綺麗トークショーでは、理想の彼氏像を公開しています。グレープフルーツさんが現れたらいいなと思います。好きなタイプのグレープフルーツさんは、皮が厚くて中身が繊細で、すべてをくるみ込んでくれるのがいいですね。引用元、レモン大使、NMB48 市川美織好きなタイプは、グレープフルーツさん。内面が繊細でありながら、包容力のある人ということでしょうか。レモンとグレープフルーツ、柑橘系同士、甘酸っぱい恋模様になりそうですね。